分析データですね。まあね、あの二十歳の時にね、あのセコムジャステックってところにセコムに正社員で勤めた時にね、のなんだっけな、ゆきさんとねテレパシーで話してました。あと電話で最近セコムの本社の方に、ね、電話した時の女性の人ね、テレパシーで話してました。保安のことですね、セコムの保安のことがね、あの専門家なんでね、あのセコム大きく会社ありますでしょ、そこのセコムの代表の本社とセコムジャスティックでね、セコムのジャスティックで私が勤務したゆきさんね、テレパシーで話してまして、いろいろ現在の事件ね、ことが私の方にいろいろあったんで電話したんですよ。本社に電話したの最近、今年の頭ぐらいかな。あ、いや、じゃなかった、去年か。去年の話しましたね。そんなことで、あの、テレパシーでね、大体わかるんで、詳しい話をテレパシーでしてましたけど。あの、金持ちの会社ですね、セコムっていうのはね。あの服もね、あの非常に綺麗、給料がねまあまあだからね、まあまあだから、ね、あれ表情見られないかな。で、投資ですね、投資なんだけども、あ、これであったかい、電気もふっくるまっちゃった、あったかい、これなら寝ちゃっても平気だな。で、勝率を今度 85% 以上、15個以上の取引、35ピップス以上、70% 以上で分析させてます。5時ですね、まだ今日1本しかシグナルが出てません。ホットケーキ食べてました、チャーハンにホットケーキ食べた。で、ちょっとお茶を飲もうと思うんですね。さっき間違ってね、コーヒーの中にウーロン茶入れちゃったね、捨ててきました。それでね、セコムに行ったのはテレパシーではね、自家用ジェット機が買えるようになったから、ちょっとよろしくって、保安よろしくってセコムの方に言ったんですよ、本社電話してね、来てたんで、その後私と一緒に勤務してた、ね、セコムの同僚と、昔の同僚、二十歳代だからね、僕今60だからね。セコムはね、退職は65なんですよ。定年65まで働けるの。ね、仕事が金持ちだからね。セコムはね、で、管理職と話してたのね。
リキさんね、昔二十歳代の時に、ね、一緒に勤務してたセクモの、当時はジャスティックって会社、セクモジャスティック、今もあるかな。まあセクモあると思うけど、なんとかセクモのジャスティックっていうところですね。で、本社に電話したんで、セクモの方にね、女の人に話して、ちょっと前であれば。それで繋げて、ね、まだ勤務してるといらしいかなということでね、テレパシーでセクモの保安のね、プロ、保安のプロですね、金持ちの会社セクモ、そことテレパシーで話して相談してました。相談してました。電話じゃないんですよ、もう。上級者っていうのはね。会議もテレパシーですよ。今はね。テレパシーできない人ダメなんですよ。あと悪い人はダメなの。話しても無視しないといけないね。あと、いなくなるまで待たないといけない。ね。それで、一つ出たんだけど、15個取引ね。まあいいんじゃないかな。こっちのシグナル待ちましょう。ちょっと待って、こっちよりか。それで、このシグナル待ちをしてないといけないわけですよ。二つで見ようと思う。今日一緒だから嬉しいね。まだ9時から5で5、6、7、8時間ずっと待ってんだけど。一個だけだな。シグナル出るの待ってみましょう。
ちょっと一目もすか。監視中ね、投資の監視中。自動売買禁止なんでね、ライブ同士だからこうやって監視してないといけないですね。シグナルが出たら即打たないといけないんで。Ugh.